矢印キーの上下を使って情勢の音域を上げ下げできます。右ペインの和音属性欄にあるボタンからでもできますが、とてもよく使うので上下の矢印キーをおすすめします。シフトキーを押しながら上下矢印キーを押せば低音の上げ下げができます。ただしこちらは1オクターブずつ変わっていくので、たくさん押しすぎるとどこに行ったかわからなくなります。ところで矢印キーの左右を押せば前の和音や次の和音へ選択マークを移動させることができます。上下左右のキーを使うだけで当たり一体の和音に対してまとめて音域調整をすることができます。例えばドミソの和音の情勢を弾くとき、隣り合ったドミソで鳴らすこともできますし、一つ置きに弾くことで1オクターブを超えた広い音域で鳴らすこともできます。この時、前者を密集配置、後者を乖離配置と呼びます。このソフトでは和音ごとの属性としてそれらを設定できます。なお、和声楽では情勢において同じ音を選ばせることで情勢の配置をオクターブ配置にして乖離配置と密集配置をつなげる役割を持たせたりしますが、このソフトではそれを省略して代わりに密集配置を2オクターブにわたって行う配置を用意しました。厚みのある響きが欲しい時に使ってもらえたら嬉しいです。和音を一つずつ選んで適用していくよりも複数の和音に同時に適用した方が効率的でしょう。和音とは無関係に同じ低音を持続し続ける演奏法をペダルポイントと言います。トニックペダル、ドミナントペダルという言葉があるように1度や5度で使われることが多いのですが、このソフトではどの音でも持続できるようにしてみました。簡易的な実装ではあるのですが、和音の属性として P と書かれたスイッチがあって、これは単純に前の和音の低音と同じ低音で演奏するという機能です。特に前の和音自身もペダルポイントだった場合にも継続して低音が同じになるように作られているので、複数の和音をまとめてペダルポイントにしたり、転調記号をまたいでペダルポイントにしたりができます。例えばこんな感じの表現は綺麗だと思います。転調をまたいだ例です。この区間はすべて低音が変わらず和音の機能が持続されるのでドミナントとして扱っています。中にある別の調の和音はいろいろと好きなように入れ替えて自分の気に入るまで試したものです。
少し不便なこととしては、このようなケースがあります。前の和音の低音と同じ低音になる、という単純な機能ですので、仕組み上、最初に欲しい低音を持つ和音がないとできません。その時のために、ダイアトニックコードに対しては、音コードをいくつか用意してあるので、よければ使ってください。音コードについては、別の動画で詳しく解説します。